おい、起きろよ。はい、サンドイッチ。ベーコンレタスサンド、いかがですか？は？だから、うちの学校、誰かとカップルにならないと卒業できねえんだって。俺の名前は進藤蓮。横にいるのはクラスメートの立花いつき。俺たちは今、衝撃の事実を耳にした。なんだそれ。ねえ、見てみろよ、ほら。3年生各位、卒業を迎える3月までに、いずれかの人物とカップルにならなければ、卒業を見送るものとする。どういうこと？俺、噂で聞いたことあるわ。それが、この学校のしきたりだってよ。そんな、今からどうやって。でも、まだ10月だから、頑張ればなんとか。なんとかって、そんなバカみたいなしきたりでカップルになるのは不本意だけど、俺は、できるなら相手はいつきが。でも、そんなの言えない。たく、無茶な話だよな。いつきなら、カップルの相手なんてよりどりみどりだろうな。俺みたいなのがいつきと、なんて、夢みたいな話だ。レン！いつき！やっと見つけた。一緒に帰ろう。おう。ねえ、レンは、誰とカップルになるか決めた？いや。そっか。それに、今から告白したって、単に卒業のためって思われかねないし。それはそうだね。でも、逆にいいきっかけになるかも。これって、僕たちみんなが自分の気持ちに素直になるチャンスだよ。僕、このチャンスに乗ってみようと思うんだ。チャンス？な！危ない！レン、大丈夫？ありがとう。そう、よかった。いつきにハグされちまった。でも、あのまま時が止まればって思ったんだよな。あのまま、いつきの腕の中でずっといられたら。なんて、バカなのか俺。そんなことできるわけないのに。それからというもの、昼飯の時も。レン！はい。あーんていうか、それ口移し。体育の時も。レンの汗、美味しいね。お前、何してんだバカ。ことあるごとに、いつきは明らかに俺と距離を詰めてきてる。まさか、俺とカップルになるつもりで、卒業するために。好きとかじゃないなら、なんで俺なんか。もしかして俺がちょろそうだから、とか。ねえ、レン。今度の日曜、デートしない？はぁ？で、いつきとデートしたい。でも、もし俺が卒業のために利用されるだけだったら。あのさ、いつき。悪いけど。もしデートが嫌なら、友達として遊びに行くだけでもいいよ。友達？そうか。なら。ありがとう、レン。日曜楽しみだな。日曜日。あのお店、かっこいいアクセあるよ。おい。まったくしょうがないな。このネックレス、絶対レンに似合うと思う。ありがとう。いつきが一緒に選んでくれたから、いいのが見つかったよ。そうだ。今、つけてあげる。いつき、自分でやるから。ほら、できた。
おい、な、何これ。いつきの、お、く、唇。お、なあ、ごめん。うん、僕の方こそ。嘘だろ。俺、いつきと、キス。でも、不可抗力とはいえ、レンとキスしちゃうなんて。ラッキーだな。ラッキー？うん。あのさ、前から聞こうと思ってたんだけど、いつきはカップルの相手を俺にしたいのか？気づいてくれたんだ。なんで俺なんだ？もしかして俺と距離を詰めたら簡単に引っかかると思ったのか？え、それは。ごめん、やっぱり言うな。あ、レン。いつきの本音、怖くて聞けなかった。もし本当に利用されてたら、そんなの嫌だ。いつきには俺を好きになってほしい。いいじゃん、もう俺とカップルになろうぜ。スバル、なあ、悪くねえだろ。そんな、スバルがイツキを。俺は昨日イツキから逃げた。ならイツキは本当にスバルと。デン、嫌だ。イツキが誰かとくっつくのは嫌だ。俺はしきたりなんて関係なく、イツキとカップルになりたい。デン、よかった。僕ずっとその言葉が聞きたかったよ。前言ったでしょ、チャンスに乗るって。これはレンに僕の気持ちを伝えるチャンスだと思ったんだ。え、じゃあレンは僕が卒業のために近づいたって思ったかもしれないけど、僕はただ純粋にレンが好きなだけだよ。俺も、いつきじゃなきゃ嫌だ。好きだから。まったく、世話の焼ける奴らだぜ。俺が一肌脱がなかったら、レンの奴一生いつきに黙ってるつもりだったろうな。あれ、スバルの差し金だったのか？そう。スバル、レンが自分の気持ちを黙ってることを気にしててね。わざと僕に迫ってるところを見せたら、レンの本音を引き出せるんじゃないかって。あいつ、そんな荒療治を。ごめんね、騙すようなことして。最初、スバルは僕を本気で狙ってるのかと思ったから、断った。レンとカップルになれないなら、留年してもいいって。そんなこと言ったのか？でも結局普通の友達思いの子でよかったよ。そうだな。でもスバルは相手見つかってんのかな。まったく、人のことより自分の心配しろっての。スバル君、僕ね。ほら、取るぞ。はい、チーズ。レンと一緒に卒業できたし、これからはずっと一緒だね。ああ、よろしくな。ご来店ありがとうございました。今日のサンドイッチの味、どうだった？コメントで教えてね。チャンネル登録とツイッターのフォローもよろしくお願いします。あ、麺噛んだでしょ。うるさい。